こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はカマカニカイリアロハを取り上げてみました。まずタイトルなんですけれども、カマカニ、風ですね。どんな風なのか説明する言葉が後ろに続いています。カイリアロハ。アロハをカイリするとはどういうことかというと、掴み取る、奪い取るっていう感じがある動詞がカイリです。風と一緒に使われる時のカイリは、例えば身につけているものを吹き飛ばしてしまうとか、そんな強い風、突風に使われる場合が多いんですけれども、いきなりアロハを奪ってしまう風、そんなタイトルなんですね。ベースになっているのはマウイ島のキパフルに伝えられてきたある愛の物語なんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。アロハアナノーアロハは愛するとか思うとかいう意味ですけれども、アナと一緒に使われていて、ずっと思っている、そしてこれからもずっと思い続ける、そんな感じがあります。そしてアロハと方向詞が一緒に使われているので、次々と常に新たに始まるような感じが付け加えられているので、なんかとっても思い詰めてるような感じが表現されているように思います。何を思い詰めているのか。イカマカにカウラナオカアイナ。風が登場しましたが、カウラナ、有名な風。どんな風に有名なのか。オカアイナ、その土地ではよく知られている風。先ほどお話ししたマウイとキパフルの風のことなんですね。これだけだとなぜ風のことをずっと考え続けているのかがわからないんですけれども、この次のとこですね。あうえほへのねい。このあうは私のですけれども、ここでは私がと主語として訳したいあうです。私がほへのねい、愛おしく思っている誰か、その誰かにあたる言葉はハワイ語では表現されていないんですけれども、そういう人が存在していて、その人のこととこの有名な風が関わっているということが、さらっと語られている、そんな一番なんですね。キパフルに伝えられてきた物語というのは、家族で生活を営んでいたある男性の妻がいきなり他の人に心を奪われて家を出て行ってしまったと。で妻のことを愛おしく思うその男性はなんとか彼女を取り戻したいとっていうんで、ある行動に出るんですね。そんな物語があって誕生したカマカニカイリアロハなんですけれども、もともとそういう物語が生まれたというのもキパフルな自然環境もあってのことではないかなと思うんですけれども、背後に晴れやからさんがそびえていて、そこから吹き下ろす風っていうのがその土地固有のとっても特徴的な風だったりするんですね。ズーム講座の方ではそんなキパフルの自然環境であるとか物語の細かいところもたどりつつ、ハワイ語の歌詞に妻に去られた男性の思いがどんな風に語られているのか、表現されているのかっていうところを見ていきたいなと思っています。ズーム講座のご案内は隙間のリリーのハワイアンソングブック、私のブログにご案内しておりますので、よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メレーのためのハワイ語ミニ講座終わります。